みちゃん、まーちゃんの山原です。はい、すいません。ちょっとね、今日声がガラガラで出ないので、はい、エイシンくんにお願いしたいと思います。はい。よろしくお願いします。はい、今日はこちらですね。はい。仮面ライダーゴーストのギャラクスビリーザキッドゴーストアイコンとゴーストガジェットシリーズ03バッドクロックです。ちょっと喋んない方がいいかな、パパ。そうだね。デススラム言わない方がいい。うん。こちらは2015年11月21日に発売したものだね。そうだね、はい、超放送した仮面ライダーゴーストに出てきたものだね。そうだね、うん、両方ともそうだね。はい、じゃあ早速開けてみましょうか。はい、A ちゃんこれ開けるからパパこれ開けて。OK。 よし、お取り出します。電池室はガンバライジングカードが入ってますね。これをバーストさせるとビリーザキッドの魂になるね。そうだね。そしてこれがビリーザキッドゴーストアイコンだね。はい、ボタン押してみよう。はい、はい、よいしょ。はい、はい、お次はこれだね。はい、こちらがバッドクロックだね。そうだね。うん、針が動かせますね。そうだね、長い方と短い方を動かせるね。はい、これがガジェットモードだね。そうだね。で、アニマルモードにしたいと思います。はい、アニマルモードにするには針を全部こっちにやってその矢印の方向にカチャッと開く。これでコウモリだね。そうだね、うん、ヒヒ。今度はガンモードにしたいと思います。これをまず戻します。閉めたらこうスライドさせて、これでガンモードだね。で、このバットクロックは単4電池2本で動くね。そうだね、はい、後ろに電源があるのでオンにします。コウモリの鳴き声。じゃあトリガー、この状態でトリガー引けるね。はい、開いてみます。この状態でトリガーを切ってます。一緒か。一緒です。じゃあこれでガンモードにします。トリガーを切ってます。それで必殺技遊びも出てます。これを閉めて5秒以内に今回は取り出します。じゃあ次はビリーザキッドアイコンの音声確認をしましょうか。ゴーストドライバーナンバリング5番だ。必殺技。うん、大海岸ビリーザキッドオメガドライブ。大目玉。大海岸ビリーザキッド大目玉。じゃあ次にガンガンセーバーとくっつけてみましょうか。はい、ガンガンセーバーをオンにして外して10モードにします。このバットクロックを合体します。10モードで合体だね。合体します。せーの、出た。ここ出た、ね、本当だ。これ打ってみて。大海岸、かかせよ。
ほう。いいね、オメガインパクトだって。そうだね、よさぎよさぎ。じゃあ、ガンガンセーバーライフルモード。それと、ガンガンハンド。これで対決だ。はい、ということで今回はビリー・ザ・キッド・ゴースト・アイコンとバット・クロックでした。今日の動画が面白かったり楽しかったなと思った方はぜひ高評価ボタンをお願いします。はい、そしてコメントもいただくと大変嬉しいですね。そうだね、うん、あとチャンネル登録もお願いします。はい、はい、ということで今回以上でございます。はい、バイバーイ。おめでとうございます。